身体の方は大丈夫なの？まあ動けるけどさ、体力がおぞましいほど持っていかれてるよ。あれまあ、マジか。ボロボロ組が勢揃い。あ、サクさんだ。もしかしてサクさんがここにいたのってリンちゃんの？まあ、そういうこった。先輩、どこ、遅くない？およよ、ここにいた。あれ、カズもいたのか？そういやカズはどのくらいで退院とか言われてるの？ああ、今週あたりに退院とは言われてる。サラ先生と時間合わせて。そうなんだ。元気かなみんな。あ、校長先生。重症です。腕あかんです。眠いです。寝てこいお前。自由だわほんと。やっぱが近所どもはこうじゃなきゃな。そうね。サラ先生、久しぶりです。あーい久しぶり。そういえば、学校はいつから再開になります？あ、どうなんだろ、校長なんか決まってます。そうねー。一応校舎は元に戻ったけど、まあみんなの怪我が治ったことを確認してからってのと、電車で来る子もいるからその交通の便が回復してからかな。今のところここにいる他の生徒たちはみんな無事で自宅待機してるって聞いてる。全員揃ってじゃないと置いてけぼり食らう子が出ちゃうからね。お、まあ言うたらだけど教師陣が結構やられてるからさ、そこのみんなが回復しないと教師不在ってことになるから。はぁ、あ、災難だぜほんと。これ以外になんかあるとかないよな。あ、マスコミ、ほとぼり冷めたらマスコミが学園に来るんぜ。あ、それならこいつがいるから大丈夫だって関係者が言ってたぞ。だそうだ。あ、もしかしてサクさんに怯えてる？またサクくんにキレられたらたまったもんじゃないからでしょうね。今度変なことしだしたらどうします？サクさん。そうだな、機材だけ狙って320式をぶち込むかな。伝承問題。スーパースロー再生でも俺が剣を抜いたところは映らないから、俺が突っ立ってるだけになる。つまり証拠も何もなし。問題なし。予備動作なしであれできるとかヤバすぎるわ。私じゃ無理だ。予備動作あろうがなかろうがやられる立場になったらたまったもんじゃないですって。あ、痛い目見たもんな。そうなんですよ。もうだいぶ遅くなったな。帰るか。そうね、あの様子だと結構立ち直ったかな。いや、まだ安心はできんさ。あれだけの心の傷だ。ふとした時にまた苦しくなることだってある。そういう時にも対応できるよ。私らが見守っていかないとね。あ、お父さんたち帰る。ああ、面会時間もそろそろだしな。そっか、もう夕方なんだ。まだお前ら話してるだろ。せっかくだしまだ話すつもりです。じゃ、俺はおいとましとくか。じゃあサクくんは私らの家に。え、冗談だったんじゃ。マジに決まってんだろ。ほら行くぞ。だけどリンは。師匠、言ってください。私のためにずっと時間を使ってくれたのは知ってます。今度はもし苦しくなっても耐え抜いてみせます。ずっと師匠に甘えてるわけにもいきませんから。け、どうなってもしら。まあ、なんだ、もし危険だと思えば飛んでいく。過度に我慢するな。いいな。わかりました。じゃ、冗談と思った柊家訪問にお付き合いしましょうかね。やあけに素直じゃねえの。あんな怖い色優しかったっけ。よし、買い物完了。ここのスーパーの復活早くてよかった。てかそんなに一度にモテるの？別に大したもんじゃないですよ。岩を持ち上げてここら辺のビルくらい、ジャンプして静かに着地しろとか平気でやってましたから。さすが人材は違うわね。そういやここあたりは復興早いっすね。そう、明学園の卒業生とかがいろいろ協力してるらしいわ。ふん、ほれ、酒買ってきたぞ。梅酒ある？おう。よし来た。先生も飲むんすか？ああ、ちょっと飲むつもりだ。そういやここは無事だったんすよね。前にもお邪魔しましたか？ああ、幸いなことにな。さてと、サクくん何が食べたい？なんと言われましても俺はよく。そっか、そうだった。じゃあ適当に作りますか。俺どうしておきましょうか。楽にしてな、一応客人なんだし。じゃあ、お言葉に甘えて。
ほんならば、あれにするか。あれか。はいはい、完成なりよ。ほむ。ありがとうございます。さっさ、食べて食べて。はい。なんか見た目と違ってコリコリとした歯ごたえ。なんかくっさ。母さんまた。今度は柵にもかよ。いやー、柵くんの反応どうかなって。食えないことないですけど、このプーンとした匂いなんすか。お薬です。客人って言われたのを全言撤回みたいにされた気がするんすけど。苦いでしょう。全部食えるかな。いや無理して食わんでいいから。つかなんでそんなにセイロガンを入れるの気に入ってるの。リアクションが良かったのが悪い。まさか何回もこれやってるんすか。お察しの通り。おう。よしお酒飲むぞ。俺も飲むか。あ、氷入れるの忘れた。よし、じゃあ俺も食うかと。てんめい。俺のにも入れやがったなセイロガン。え、入れてないよ。嘘つけやこりゃ苦いんじゃ。嘘だー。え、なんで、マジで入れてないんだけど。じゃあなんでこんな苦いのだ。いやこっちが聞きたい。え、まともなやつ美味しいっすね。やったなお前。先生の奥さんなので責任取ってくださいね。お前作ったんだから後始末せいや。やだなぁ、そこは男を見せてさ。それにボリボリ食べたら口が臭くなるから嫌だなぁ私。それ俺もそうなんだけど。じゃあよろしく。何がよろしくだよ。え、なんで。理論破綻してんだよお前のはよ。理論は破綻に破綻させてなんぼでしょ。なんだよそれ、誰に教わったよ。ほんとねぇ、私が私に教えた。意味がわからんことを言うな。これは、なんだ。あ、おかわりいる。ああ、じゃあありがたく。じゃあお父さん後始末。いやに決まってんだろうが。じゃあサクくんに押し付けるの。それもありかな。金取りますよ。せめてさ、半分にしねぇ。じゃあそうするか。まっついな、これ。だにゃー。この梅酒あり。旅行の時も思いましたが、サラさんお酒弱いんすかね。まあそこそこ弱いな。この梅酒はどうかしら。ほっとけ、勝手に寝るから。にしてもあれだな、俺は酒でお前はソフトドリンク的な感じだけど、飲みながらくっちゃべる相手がいるのはいいもんだ。別に俺はお二人が喋ってるのに相槌打ってたくらいっすけど。それでもいいもんさ。だってこの家、男は俺だけなんだからよ。あそっか、サラさんにリンだから。結婚する前は、絶が、アスカ、狂気にヨウマ、あとはソウマと一緒でたまーに飲んでたんだが、ガキを設けてからはそれどころじゃなくなったからちょいと寂しかったもんだ。そういうもんすか。大学時代と教育実習生時代、ちょいと女絡みでめんどくてな、男と疎遠になってしまったことがあるんだ。女絡みとなると、恋愛系、とか。ああ、教育実習で一緒になった女性と実習先の高校の生徒、でついでに同じ学部の女性。でも当時からサラさんがいたんじゃ。ああ、でも思い込みがすっげえ奴がいてな、まさかのサラが出てくる羽目になった。それで、こいつがいなかったら、俺はある意味、女たちの殺されかけたところだ。女は怖いと身をもって思い知った。そりゃ一人じゃ寂しいっすね。だからこうやって男と飲むのがいいって話なんだよ。ふん。じゃあ先生、こういうのはどうすか。リン飲みるついでですが、先生の話したい時に俺が付き合う。あと俺は年齢っつう年齢はないんで学園を卒業したら、一緒に酒を飲む。へぇ。お前粋なこと言うじゃねえの。やってもらいっぱなしは俺も性に合わねえ。もしお前がマジで教師を目指すなら、はついでにアドバイスしてやる。これは取引みたいなもんだ。どうする？まあ、悪かないっすね。目指すかどうかは別にですが。いや、多分お前は目指すと思うぜ。なぜそう思います？お前は想像よりも、おせっかい。だからな。
なんか図星をつかれた気分っすわ。また、ここか。よっと。さて、じゃあちょいと話そうか。最後の話をね。最後の話。